え、マジで言ってんの？めっちゃいいだよ。え、すごいな、でも 53? 最高なんじゃない？ 53 人って、俺もその大会見に行って、うわ、多いなって思ったけど、その時30人ぐらいだったと思うんだ。30人の大会でも、ヘイがそこで何ですんだ。こんな、今日これが50並んでるの。もうじゃ、もうこうじゃん。そう、こうだからもう本当にダメなやつだ。もう一瞬で落とされるぐらいの53人。ちょっと53ってなってひよってきたな。ツルと星見つけるのも大変そうだな。あれっつって。よしよし。ということで、我々初じゃないですか、サイゼリア。巷ではね、サイゼ飲みっていうのが一昔前に流行ったと言われてますので、まあ、今回はね、我々もやっていきましょう。サイゼで天ぷらやっちゃいましょうという曲ではありません。曲ではありません。ダメです。ダメです。ただ、せんべろ、まあ、せんべろ、まあ、多少これでもやろう。まあ、近くでも何でもねえからな。ちなみに、ここのサイゼ、野毛から一番近くね。じゃあ、野毛です。野毛店。飲み物でもあれなんちゃうの？100円。ワインじゃない？赤ワインで。白かな。あ、俺も白。じゃあ、白。じゃあ、デカンタが飲んだから安いよ。デカンタの白でしょ。みんな白だったっすか？白で200円、デカンタ。お待たせしました。あ、こっちもいいですか？はい、どうぞ。お待たせしました。500でございます。うえぇ、なんかデカい。ピザとか食いたいんじゃないの？あ、昨日ピザ食った。オートミールのプロテインパンケーキとかないの？ねえわ。クオリティ高すぎる。ブレッサーズ貴族のお漫才乾杯。うん、おお、久々に飲んだワイン。今日はこれ糖質なしですから。これがあるからもうご飯食べれません。僕はこれが本日の糖質なんだ。そう、お米なし。バーベキューの時のカレー食べ放題だ。あれ今日だってもうほぼペイが食べるからね。俺ら日光浴だから。確かに。お前らバーベキューやりたい言うから。バーベキューという名のね。俺ら日光浴やるために6500円払ってたりする。いいように言うな。タンニングと考えたらな、うん、普通7分でエニタイムって500円だから、大体1時間だといくらなんだ。あ、もう4500円ぐらい。すごい安い。それ3時間のバーベキュー。3時間もやりたらもうただれるよ。だからしかもバーベキューもついてってところですか。何このグループ変なやつが来たなと思う。それは黒なんてもうあれじゃん。ナバの T シャツ。今日ナバで裏切り者です。ナバ。おお、これナバのあれで一番最初の日本で大会来た時の T シャツ。本当にね、今もう最後の飲みですから。今日これ以上はもう一切お酒も飲めませんでし。ステーキでございます。うわ、すんげー食べ応えありそうだな。シャコでございます。ありがとうございます。すげー好物じゃん。いただきます。うん、脂がほぼない。ヘルシーだ。若干臭めやな。苦手な人は苦手だね。ラム好きな人からしたらこの臭さがいい。ちょうどいい。いただきます。うわ、うまっ。サイゼは結構来んの？あ、でもね、一時期来てた。へえ。安いじゃん。まあね。で、パスタとかさ、400円とかでしょ。間違いない。俺も増量の時サイゼ来たもんな。ピザ食ってパスタ食って。なんだこれ。あとなんか、おおおお。どうした？いただきます。だってマックスで多分600円だよ。しんちゃんやな。ちょっと持ち方ね。じゃあこの編集は腰付け。でも前のそのくらいやってたよね。その持ち方でしんちゃんみたいな。カットだ。しかも前の動画それ使われてなかった気がする。しかもじゃあ大丈夫だ。初出しで。こいつのサイズとか行くんすか？いや、行かないね。行くねじゃないね。私はファミレスで一番好きなのガストだもんね。何がいい？ポテト。ガストのポテトとか飲んだっけ？あなためちゃくちゃ頼んでるじゃん。210円のやつ飲んでるの。あそこに、あれか、今はハワイのハワイアンカフェのところにあったから。あ、そうだ。あそこガスだっけ？もともとガス。いやー、森ポテトね。うん、モンスターボールにしちゃう。懐かしいな。2個ぐらい飲んでるよな、いろんなポテト。安いからね。最後ですから、今日が。すいません。ありがとうございます。ありがとうございます。なみなみじゃん。ヘイ、モデルジャパン出るもんな。面白いから。え、何それ？さっき名簿見なかった。さらっと言ってるから。ほんとだ。逆に俺通ったの？すごくない？あの、あの時のプロ版のやつだね。ゴールドジムのこれで撮ってるやつ。でも本当マジでいくらでもエントリーしようともできるよな、勝手に。それでね、1万6500円。新手の詐欺じゃねえか。ただの恐喝だぞこれ。あ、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 あ
大丈夫熱いって、あんなしれっと落とさないでいくよ。キングダムのギグに勝ったあの姓があのシーンに剣渡すときぐらいのやつや。お前長いな、今の長かったな。あのがいっぱい入っちゃった。最近マジでキングダムハマりすぎてんのよ。あの映画見てから。俺も映画見たわ、ついに遥かなく大地見た見た、最高だったね。編集もうまいよな、キングダムの。編集なんて、そういう目線で見ちゃうやつ。見てる人が見たいと思う言い方して、誰も別に編集見たくないから。でも結構豪華なのよ、もうそのキャスト自体が。山崎賢人も出てるし、あれなんかそうさ、結構その大御所がさいっぱい出てくるからさ、やっぱすげえ感じ使ってるなって思うよ。今じゃまだ60点。多分新規の人は見ないと思う。前回のあれだもキングダム1も大成功。映画？映画史の中でも、割と映画の中でも、海外の人たちも評価されるほど。こんななんだ。日本人ってなんかそういう戦争ものとかやっぱ武士とかあれとか得意だね。ルローニケンシン好きな人も多分いろんな見ていいと思う。ルロケンを超えるアクションレベルになってきてるって言われてるからね。いや、それは嘘だ。あと最後の BGM、ミスチルさんですね。キングダムってさ、割とさ、4、50代めっちゃ見てるじゃん。それにも響くようにしてんだろうね、ミスチルさん使って。あー、なるほどね。トータルは今、キングダムは85点で100にしてんでしょ。多分この後ずっと永遠とキングの話してちゃうわけ。100にするまで。今100って言った方がいいと思う。でもちょっとまだね、今ミスチルで終わっちゃってるからね、もう一個で欲しい。だってルローニケンシンだったらマッケンユー出てきたんだよって言ったらさ、マッケン、じゃあマッケンで100点になっちゃうんだ。マッケンでやっぱね、女の子は100点になる可能性は相当おもろいから。1見なくても面白かった、楽しめる。どういう感じなの、伝承っていうか、冒頭で1話の振り返りがあるから、見なくても見れる。さあ今95点までいきました。初めての人たちの1見なきゃいけないのかっていうのそれがハードルがね、残り5点。あとやっぱね、こうちょっとどんでん返しみたいなのがありますね。最後やっぱ主人公がめちゃくちゃ活躍するから、武功を上げるっていうのがやっぱキングダムってキーワードになってるわけ。奴隷なのよ主人公、奴隷が大将軍になる物語っていう。2でも完結なの？全然、あの2023年に3がもう決定してるんだよ。だからもう圧倒的自信作っていうの。そんなに？ 3 はマジでヤバいと思う。で、最もその盛り上がる長軍対多分秦軍っていう最強の多分お互いの国が対決するから、キングダムファンはね、今一番湧いてるよ、その3が出るっていう時代に対して。3でも一番の強敵みたいなの出てくるについて、でもそれを誰がやるのか演じるのかっていうまだ楽しみだよ。またマッケンか、全然ありえるよね。でその可能性も秘めた2話ですよ。5点100点。 We're gonna take on the world。結局マッケンが好きなの大丈夫じゃん。カタのマッケン結局じゃあおしまい、おしまい。そうだそうだそうだ、これ全部編集でアニメーション入れといていただいて。さっきやるんだよ。